皆様ようこそ。時代は今だからこそ知ってほしい森林木材利用の話。オンラインセミナーへご参加いただきありがとうございます。本日の進行をさせていただきます佐川の顧問の吉田と申します。よろしくお願いいたします。木にまつわるお話をしていただきます講師は元愛媛大学副学長の林和夫先生です。皆さん、こんにちは。ただいまご紹介いただきました林と申します。木材をどうして、使わないといけないのかっていうことを最初に話をして、木材の話をしていくわけですけども、その一番最初の部分に相当するところでございます。だから、木材を使うというのはどういう意味があるかということを話をさせていただきたいと思います。でまず最初に、これ皆さんご存知かもしれませんけども、森林林業白書というものがありまして、そういう中に、森林林業、木材利用の現状というのがございます。それについて少しお話をしたいと思います。まず最初に、日本の森林面積ですけれども、森林面積はもう昭和41年ですね、この辺りから比べてほとんど変化がないというところですね。少し減ったり増えたりしていますけれども、ほとんど変わらない。それから昭和41年、51年、61年に向かっては人工林が少しずつ増えていっておりますけれども、それ以降は増えたり減ったりという状況で、その割合も非常に少しで、天然林とそれから人工林の比率も昔からほとんど変わっていないという状況でございます。ただ、森林の蓄積はですね、非常に大きく変わってきております。天然林も少しずつ森林の蓄積は増えてきておりますし、それから特にこの緑の人工林の蓄積が増えてきているということでございます。この調査はですね、5年ごと行われます。だからこれが今、2017年が一番新しいデータでございます。で、この5年間の間に蓄積がだいたい6000万リューベ、3億リューベ、1年間あたり6000万リューベずつぐらい増えてきているということで、この6000万リューベというのをちょっと頭に置いておいていただきたいと思います。もう一つの問題は、1966年の森林の、永久分布です。これも1、2、3、横軸が1、2、3となっておりますけども、これ5年ごとです。これは0から5年、これが10年、15年というふうになります。で、ちょうど10年経って、50年経って、今、このピークがここに来ているというふうに見ていただけたらいいかと思います。だから今はこういう状況になっている。これ非常に正規分布になってて美しいなというふうに思われるんですけれども、これは実際に蓄積から言ったら非常にいびつでございまして、50年後には新しい木、50年後の後世には木を供給することができないということを意味しています。そういう意味で今は一生懸命ここを切ってですね、ちょうど50年から60年ぐらいのところを切って新しい森林を増やそうとしている今現状です。今山を見られるときにあそこもなんか剥げちゃっている、ここも剥げちゃっているというのを見ることあると思いますけれども、あれはそこを切って新しい木を植えていって将来にの人に木材を残そうという動きでございます。そういうことをぜひぜひご理解していただきたいと思います。この濃い緑のこの分布っていうのは正規分布で非常に美しいように見えますけれども、森林の蓄積からいくとちょっと異常だということだけはご理解いただきたいと思います。でこれは木材利用の推移ですけれども、この緑のところが、製材用のものですね。黄色が、パルプ、チップに使われる。
それからこれは合板で、それから一番上のこの薄い水色のところですけれども、この昔は非常に燃料としてたくさん使われていたんですけれども、この地球温暖化が問題になりましてから、非常に燃料ので使われる比率が今増えてきているということが伺われるというところです。今こういう状況になっている。で、これを次はどこから木材を持ってきているかということですけれども、この緑のところが、国産材です。国産材は一時期非常に少なかった。それで、現在は今だいたい3000万リューベぐらい使われている。で、先ほど少しこの6000万という数字を覚えておいていただきたいという話をしましたけれども、今、まだ半分、蓄積の半分も使っていないということになります。だからもっと切っても、日本の森林は、劣化しないということになります。それと大きな変化が、昔はこの黄色いところですけども、丸太を輸入してきた。で、日本で加工してたということなんですけども、それがどんどん減ってきているということです。それから、代わりに製品がどんどん増えてきているということが大きな変化だと思います。で、日本の自給率は現在この線ですけれども、36.2% ということで、でございます。で、政府はこれをなんとか 50% にしたいという目標を持って、10年後ぐらいには 50% にしたい。で、なぜもっとたくさんにしないのかということは、先ほど言いましたように、この日本が今1年間に増えていっている量というのは6000万リューベぐらいですから、それ以上に使ってしまうと森林が劣化してくるということもあるということと、もう一つ次のスライドをお見せしますけれども、これは、自給、どういうものを自給して、先ほど見ていただきましたように、製材用の木材と、パルプチップ用の木材と、それから合板用の木材が非常に多いという話でしたけれども、製材用もこれどんどん今増えてきております。合板用も増えてきております。だけど、紙、パルプチップも増えてきても圧倒的にこの輸入のものが多いということがあります。ただこれは、チップ製紙会社はたくさん、海外に、森林を持っていたり植林をしているものですから、そこから来るということが、なかなか止められないということで、政府は今 50% を目標にしているということでございます。で、特に合板が今増えてきている理由はですね、溶剤で使おうとすると3メーター直のものがいいわけですけれども、合板の場合ですと、2メーターで切りますので、2メーターで切りますと、その木が多少回っていても、柱には使えないんだけども、ピーリング、剥いて使うということには可能だということで、今、合板が非常に増えてきているということです。これはもっと今後も増えていく可能性十分あると思います。で、製材用と合板用でなんとか 50% を持っていきたいということが今、政府の考えているところでございます。で、実際に可能だと思います。じゃあ、あと輸入はどこから来るかということなんですけれども、北米、北洋、それから南洋材もありますけれども、あと欧州、その他という、その他のところはこう見てわかりますように、ほとんどがチップです。チップでたくさん入ってきている。こういうところは、日本の製紙会社が行って植えているところは結構あるということでございます。で、皆さんこれ意外とこの、例えばアメリカ、カナダとかロシアとか、それから、欧州と、こういうところが非常にたくさん輸入してきていると。で
原子林を切って日本を持ってきてるんじゃないかというふうに意識されている方が、ひょっとしたら昔はかなりいたんですけども、今でもまだそういう方が時々お見えになりますけれども、そうではないということがわかるかと思います。このマレーシア、インドネシアももうほぼ 100%、人工林から来ているものです。で、製材はヨーロッパとそれからカナダから来るのが圧倒的に多いということですね。でなぜ、国産材はもっともっと増えていってもいいのにそれほど増えていっていないのかということですけれども、低時、低量、低価格、低品質が成り立っていないではないのかというふうに思います。それから今、日本の円高が非常に進んでいます。100円ぐらいですね。だから簡単に変えてしまうということもあるかもしれない。この為替相場に関しては影響あるっていう人とないっていう人がありますので、ポジションマークがつけてあります。で、流通経費、加工賃が高いということがございます。で、こういう木材は、国際商品なものですから、他の国との競争になってくるわけですね。で、そうすると、この流通経費が高くなってくると、山本にお金が落ちるのが非常に少なくなってくるということで、林業をやる人が非常に少なくなってきているということですね。だから、あとでも触れますけれども、持続が可能だというのが林業の一つの特徴なんですけれども、山を守る人がいなくなってきているということが非常に心配な点でございます。それは例えば流通経費、加工賃が高いために負けてるかもしれない。そのあたりはもう少し分析しないといけませんけども、前回、林野庁の人の話を聞くと、やはり流通経費が相当違うということで、なかなかヨーロッパと太刀打ちができないということがあるようです。山本の手持ちが、山本への支払いがヨーロッパの半分ぐらいになっているということで、日本の山が非常に厳しいという状況になっているという状況です。それともう一つ、杉とヒノキが日本に非常に多いわけですけれども、杉とヒノキだけで消費者に対応できるかということの問題もあります。例えば皆さん、一般住宅を作ったりするときの梁ですね。こういうのはもう今圧倒的に米松という強い木がありますけれども、そういうものが使われます。だから杉とヒノキだけで完全に対応することが難しいかもしれない。断面の大きさ、大きく設計すれば使える可能性はありますけれども、ちょっと不格好になってくるような問題もあるかもしれない。だから杉とヒノキだけでいいのかどうかということも、この将来100年先には考えないといけないというもので、例えばもっと成長が早い樹種とか強い樹種というのがあるということですね、現実的には。例えば、ラシアタパインという木ですね。これは非常に早く成長します。後で写真をお見せします。それから米松が、普通の家屋の梁っていうのは今圧倒的に米松が多いということは皆さんご存知だと思います。それから集成材の大断面を作ろうという時にも、非常にこの強いレッドウッド、ヨーロッパから来るレッドウッドというのが主流になってきている。杉とかヒノキで作ると、もっと断面が大きな柱が必要になってきてしまうというようなことで、見栄えも含めてレッドウッドみたいに強いものを使うということがあります。それからもう一つは、木材の使い方が徹底していないのではないのかという気がします。木材が見えないと嫌だと。隠れてしまうのは嫌だと。これは木造住宅ですと言われても、例えば石膏ボードを貼ったりして木材が見えなくなる
いうことを嫌だというかどうかという問題です。で、そういうことをやって、やっぱりもうそんな気が見えないのと言ってると、なかなかいろんなところで普及していかないということがあるかと思います。それから曲がった木はダメっていうことですね。これもちゃんと使い方があるんではないのかということ。それから一部丸みがあってもいいんじゃないのかと。昔の住宅はほとんどそうでしたけれども、丸みはダメなのかどうか。これもきちっと検証しないといけない。例えば、4面とも丸みがあるものは嫌だけども、例えば1面がちゃんと出てれば、見えない後ろの方は丸みがあってもいいのかどうか。そういう問題も設計するときには問題になってくると。ヨーロッパもほとんど見えないところは丸み付きのものがほとんどです。で、丸みがついてるっていうのはどういうことかというと、繊維のめぎれがないから非常に強いということがありまして、丸みがあると弱いということはほとんどありません。で、先ほどの木材が見えないと嫌だねというようなことになってくると、なかなかターゲットが明確になっていかない、狭くなっていってしまう可能性があるということですね。まあ、こういう木材はどこの国の木材でも、ある程度のばらつきっていうのがあって、使い方によっては信頼性がなくなっていってしまうと。で特に日本の杉の場合に非常にばらつきが多いものですから、信頼性が、共同的には信頼性がないというふうに言われる場合がたくさんあります。で、使われない理由というのはまだいくつかあると思います。で、最近は政策やそれから、技術開発もあり、たくさん使われているということでございます。これ、例えば先ほどのラジアタパインです。こんなに、これで、13年ですね。これが30センチですから、13年で30センチ。次の場合だと日本で一番早く育つ木ですけれども、これで24年ということで、非常に大きな差がある。こういうことで、これを戦略にしている国がいくつかあるということ。で、かといってこれが弱いわけではなくて非常に強いということもで、木材の規格の中には、こういう年輪幅が大きいとダメだという JIS の規格があります。ところが、それを、これ JIS の構造用2の基準ですけれども、ここに平均年輪幅っていうのがあって、ラジアタパインを除くというふうになっています。だから、JAS でも、ラジアタパインは年輪幅が大きくてもいいということを認めているということでございます。で、先ほど曲がった木はっていうんですけど、これヨーロッパで見てきたところですね。こう曲がった木を曲がった木になりに使っているというですね、こういう大工の技術が、なくなっていってしまうと、曲がった木はもう全然ダメになってしまう。だからこういう努力も必要ではないのかという気がいたします。で、あと、先ほどお話ししましたけど、日本の木が非常に安いということがありまして、今、この近年ですね、平成13年ぐらいから始まりまして、非常に今、輸出が増えてきているという状況です。で、丸太で輸出されている量が非常に多いということですね。で、どこへ輸出されているかというと、中国、フィリピン、韓国、アメリカというところが多い。あと台湾ですから、主に日本の近辺ですね、こういう国に輸出されているということで。で、これあとは、木材、住宅たくさん使われますので、住宅に関連した木材の指標ですけれども、木造率ですけれども、新設の住宅着工数のうちの木造は大体50から、一時期 50% 来てましたけれども、最近は 55% ぐらいで安定している。だから木材、住宅の着工数が減ってくると、比率は同じでも使われる量が少なくなって
いうことになります。でこれは共同住宅とか長屋造り、一戸建てということと比較してみると、全体で見ると木造住ごめんなさい、木造の一戸建ての木造率というのは90% 近くあるし、全部含めると共同住宅ですね、ごめんなさい、共同住宅の、あれは最近少し増えてきていますけれども、19% しかないということですね。こういうのが木材の使われている状況。